こんにちは、明石家から来ました川村です。 N さんですね。いえ、ということで N さん、はい、届きましたよ今週も新作が。はい、以前10月にオーダーが終わった、はい、レアボバーグの新作が届いてまして、はい、まあ、オーダーと別に店頭用のも頼んどいたんで、はい、それが今来てるって感じですね。はい、ということで今回紹介するのは、はい、NL ブレザーと、はい、こちらが DP トラウザーになります。まあ、デンマーク出身の女性デザイナーがやってて、はい、でまあケースリーヘイファードでつながら自分のコレクションをまあ本当小さい規模でやってるって言って、まあその辺のねインタビュー的なものは前の動画見てもらうと分かるんですけど、はい、すげえよくて、やっぱカッティングとか素材とか、うん、なんかテーラリングをもともと得意としてる人で、はい、でまあ見ての通り結構セットアップカチッとしてるんですけど、はい、その中でもちょっとこう遊び心のあるようなデザインが多くて、はい、でも僕の心に奥深く刺さったので、はい、今回この2つを紹介していこうかなっていうことで、N さん、はい、素材は何か分かりますか？あなた素材はウールのタキソニーとかかな。ウール 100% 合ってます。ただこれ、まあ、ブランドの生地の名前の付け方でいうとエアフォースです。っていう生地になってて、もう本当にトロウールに近いよね。肌触り良くてテロンとしたウールになっております。はい、で、まあ、一応セットアップみたいな感じで使えるので、はい、同じ生地になってますね。両方ともそのウールのエアフォースも使っております。はい、じゃあまずジャケットからいこうか。はい、ということでこちらの NL ブレザーですけど、はい、NL ブレザー何の略でしょうか？まあアルファベットの N、はい、L でブレザーって感じなんですけど、ネックレスとか。ああ、いいね。違うんだ、ネックライン。うーん、レスはってるってことか。違うね違うね、やめてうーん、違う見た目通りなんですけどね。ラペルか。うん、ノーラペルだよね。はいはいはい、ゼロ点ですまあそのもちろんこれが正解か分かんないんだけどね。はい、あ、でも絶対そうでしょ、ノーラペル。まあ確かにそうなんだよ。でここがあの立ち切りになってて、でこれ肥沃っていうのかな、このボタン、あの、あ、ボタンか。フックでボタン止めてある。まあ一応肥沃にはなってるよね。なるのかな、こう隠れるようにもちろんなってますね。うん、で面白いのがここのパネルラインからこう切り替えがジャケット入るじゃないですか。はい、が続けざまでポケットにもつながってて、ここチームなしのポケットに、はい、なってますね。フラップがで袖もかなり深いスリットが入って、はいはい、で背面はセンターベントという感じでしょうか。はい、で着た感じとかはもう本当あの芯とか、まあ、入ってるけどそんなガチガチの硬いやつはないんで、はい、あの着ると本当ストンと落ちるような見え方になりますね。なんか気づくことあります？気づくこと、まあ、ちょっと見ていいよ、どうですか？うん、やっぱりジャケットとして肩、うん、はい、肩が多分身幅に対してそんなに広くはない、うん、あ、いつもはもうもっと落とされてるんだ。やっぱバランスで多分身幅からすると、うん、もっと広い肩で多分パターン作るけど、はいはいはい、そこが意外と肩はしっかりジャストっていうか、はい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 、綺麗な形で作ってて、で袖山の高さも絶妙だから、うん、すごい綺麗に袖が落ちてる。ジャケットとしての見た目だけじゃなくて着た時の見え方もジャケットとそのカジュアルっていうのを混ぜたような作りになってるってことですね。そうですね。で、あと、はい、俺もう着ようかなと思ったけどいいよいいよちょうだい。前の ラペルっていうか、うん、の部分がキリッパになってんじゃん。なってますね。これって多分ね、そのキリッパじゃなくても多分できると思うんだけど、うん、そうするとさ縫い代がめちゃくちゃそこに集まるから、はい、うん、分厚くなっちゃうんだよ。だからこんな綺麗に流れるような感じにはなんなくてちょっと硬くなるんだよ。その見返しをつけるってこと？そう、見返しと一緒に縫ったりすると、うん、要はその折り分の縫い代がそこの端に入っちゃうから、はいはいはい、はい、4枚の生地なんだけど、これ切りっぱだから2枚でそうだね、そう立ててるから、そこがなんかすごい綺麗にこのラインが、そうだね、うん、このほんとシュッと、だからカーディガンみたいな感じでシュッと、うん、そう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 。だからこれ俺も思うんだけど、このなんていうのかな、この切り替えとかの線が綺麗なんだよ。ステッチかけてないじゃん、うん、そうだね。ここはかかってるけど、切りっぱだから、うん、そういうの全部排除してて、本当めっちゃミニマルに見せてるんだよね。うん、そうだね。それでいてこの線が流れるような感じでシュッと袖の振り方とか、まあ、V
うん、あとこのラウンドの感じとかさ、あとポケットの傾斜とか、うん、超綺麗なんだよね。そうだね。ねえ、やっぱさ服作ってた身とするとさ、学生時代、うん、すごいなって思うよね。あ、確かに、まあ、N さんは今も作り続けてるからより一層わかるだろうけど、なんかその素人目に見てもさ、うん、この作品としての完成度とかさ、うんうん、すごい高いと思うよね。そうだね。でこういうラインとか多分センスなんだと思うんだよね、うん、本当に。そうだ、ね、カットするとか、うんうん、カッティングがやっぱ素晴らしいね、うん、ということで、これ今サイズ3っていうのがかかってるんですね。はい、まあ、僕でちょうどいいかちょっと緩いぐらいかみたいな、はい、感じのサイズなんで、ちょっと着てみてもいいかな。忍びねえな。やまんよ、やまわんよ、そりゃもちろん。ということで、はい、寿司三昧ということで、はい、はい、寿司三昧も決まったところで、はい、これが3を着てます。でやっぱジャケットのやっぱこの辺が、うん、着てる感じの、本当ちょっと多分ね、身頃はね芯入ってると思うんだけど、うん、うん、すごいこうカチッとした見た目になりつつも、やっぱ本当スッと落ちるよね。そうだね。ね、なんかウエストの絞りみたいなのはなくて、そうね、うん、でも肩合ってるからすごい綺麗な。だよね。でここのさ、このスリットの開きとかもさ、うん、この辺とかすごい芸術的じゃない。そうだね。ね、このボタン取ってても、ね、形は崩れないで、うん、こういう感じでしょうか。サイズ3では僕がシャツ着て、うん、中インナー1枚着てちょうどいいぐらいですね。はいはいはい。だから170か180ぐらいでも細身の人だったら着れちゃいますね。ああそうですね。うん、大体 L サイズぐらいかな。ああ。なんか僕が着ててちょっとゆったりしてるでしょ。うん、そう、そのぐらいの感じかな。ということでジャパンツイク、はい、なんかある言いたいこと。いや、やっぱりいいよね、うん、このスーツとやっぱり違うわ。スーツとは違うね。この前身の表情っていうかさ、前、うん、なんかスーツはここがキュッて絞られてんじゃん。そうだね、全部、うん、でここがすごいストンと落ちるね。すげえ綺麗。綺麗だよね。ということでじゃあ、はい、パンツを行くぜ。 OK ということで、はい、DP トラウザー、はい、さて DP とは何ぞやということで、ディーププリーツですね。そうなんですよ。とこれがディーププリーツということで、はい、まあ、ディーププリーツ、その名の通り、もう何センチ、俺のここ分あるわ、ちょうど。でも12の倍だから、そこだけで24センチぐらいの生地があるってことだよね。マジってことだよね。うん、もうちょっとあんのかな、わかんないけど、折り返して、うん、そこからこうフロントのクリースにはいしてるっていう、ほんとさ、こういうのってセンスじゃん、うん、言った通り。まあちょっと頑張れば素人でも作れるじゃん、服って。あ、まあ、まあ頑張ればシャツとかだったらさ、うん、だけどさ、こういうデザインとかってマジでセンスだと思うんですよ。そうだね。うん、それが彼女にはやっぱあるかなと思うし、うん、うち女性デザイナーってさ、もちろん少ないわけじゃん、メンズのお店で、うん、なんだけど、やっぱこのなんていうのかな、本当男性にはさできないような服のこのカッティングの線とかうん、がすごい綺麗だと思うんだよね。うん、ちょっとこう女性寄りなタッチなんだけど、うんうん、すごくモードでかっこいい仕上がりになってますね。でこれはそのディーププリーツで、サイドにはあのシームポケットがありまして、はい、後ろもノンシームのフラップポケットです。はい、いやー綺麗だね。うん、でこれもちょっとね、あのどっちかっていったら本当最近紹介した佐藤のさ、この辺のパンツ、セミワイドパンツとか、うんうん、そのぐらいの感じに近いかな、太さは。はいはいはい。で本当履くとこう揺れるような、うんうんうん、感じで。で僕は今こうダンクを履いてるんですけど、はい、なんかこういうのに合わせて夏軽くセットアップを着てもらいたいなって気はする。今年はやっぱ革靴もいいんですけど、はい、どっかでこう崩すのが面白いかなっていうアイテムなんで、うんうん、まあ、全然そのスニーカーでもいいですし、インナー変えてもいいですし、はい、小物を変えてみてもいいですし、うん、あえてもうバキバキに鍛えて裸でジャケット着てみたいなジョンガリスタイルでもいいんじゃないかっつって。ああ確かに、確かにではないけど、うん、確かにではない絶対捕まるからなんかある気づくこと、 N さん、ハンガーにかかってるとタックがしまわれてる状態じゃん、綺麗に。そうだね。だからまあそこの動きだよね、楽しみは。そう、めちゃくちゃあるわけじゃん、生地は、うん、もうこれだけあるからね。うん、そう、あのこんだけあるからね。うん、バカ野郎、バカ野郎やめろよ。で本当に深い、うん、
とりあえず履いてみる。そうだね。いやマジでめちゃくちゃ綺麗だけどね、これ、うん、すごいモードを感じる。モードを感じるね、うん、いいこと言うね。じゃあ3を履いてみようかな。忍びねえな。たまがんよ。ふっ、ということでこれも3を履いております。はい。でさっき言ったここの開き、ここだよね、うんうん、が変に主張しないんだよね、やっぱうまいから。ああ、そうだね、うん、こういう感じで。いや面白いな。いいよね、うん、もうかっこいいもんな、これだけ。確かに。ちょっと歩いてみるけどさ、この感じ。そうだね、そのタックの部分がさ膨らむ感じ、うん、もうステップ踏みたくなる、ね、こうてててっつってこれかっこいいよね。そうだね。しかもそのウールでやってるからほんとかっこいいんだよね。そう、うん、これがなんかダック系とか、うん、チノだともう俺らは絶対に履かないと思うんですよ。そう、ね、うん、あえてこのウールの光沢とテロンとした感じでやってるからこそ成り立つよね。そうだね。いやいいな、これもう最悪かっこよすぎて、まあ、値段も結構するし、ああ、自分で買おうかなぐらいの感じのセットアップですね。ちょっとジャケットも着てみようか。着てみてほしい、はい、逆に。いやそりゃもうそりゃもう、じゃあ着ようか。死ぬみたいということで、はい、上下で着てますよ。はい、いいでしょ。めちゃくちゃいいね。でしょ。これを夏に見に行ってさ、うん、死ぬほど暑くてエアコンの効いた部屋に入って涼んで、うん、で T シャツ1枚にバッて着たの、この上下も、はいはい、でしかもダンク履いてて、うん、もうかっこよくてさ。めちゃくちゃかっこいいね。いいでしょ、うん、ねえ。でその時に話したのがなんかほんとクリスマッシュっぽいみたいな。あー確かに、うん、そうだね。パンツのこのシルエットとか、そう、それになんか合わせてるのが、うん、いやーこのモード感いいよね。そうだね、うん、シャツでもいいし、その時僕白の T シャツ無地のやつなんだけど、それでもすげえかっこよくて、はいはいはい、首周り変えてもおしゃれかなっていう。ちょっと T シャツで見せてもいい。 T シャツだとね、そうだね、そうかっこいいから。白 T はないけど、まあ、T シャツだとこういう感じ。いやめっちゃいいね。いいよね、うん、まあ、ちょっと靴が白っていうこともあるから白が良かったんだけど、あの白の T シャツ売ってないので、うち珍しい。うちブラウンの T シャツしか売ってないんでブラウンに着替えましたけど、で首元にちょっと石つけてて、はい、やっぱね石はいいよ。うん、ネックレス、ネックレスするんだったら石にしなさいって思う。はいはいはい、いいでしょう。いいね、これで3番で。いやーマジでもうすごい作り込みはやっぱ良くて超かっこいいんだよね。で今月やっぱ秋冬も見に行くんだけど、うん、秋冬はもうちょっとね力を入れてやります。ここはすげえかっこいい。めっちゃ綺麗だめっちゃ綺麗だな。これだーって歌の光みたいになってたけど大丈夫時々なっちゃうんだよ、やっぱ世代だから。世代だね、うん、そうだね。こういう感じでいいね。うん、これまあ一着しかないから、はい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 、気になる人はぜひ見に来てほしいな。これ大人でしょ。めちゃくちゃ大人だね。でしょ、超いい。ずっと着てたいな。うわ、これで出張行きたい。明日出張だからさ。これにしかも、うん、普通のスーツじゃなくてもうなんか遊び心がしっかりあるのがめちゃくちゃいい。そう、それが大人の感じだよね、すごい。そうだよね、本当。なんか学生とかがやるちょっとモードっぽい、ちょっと行き過ぎたやつじゃなくて、そう、そこがいいよね。うん、ちゃんとそのデザインされてるけどやりすぎてないっていう、うん、なんかそこはやっぱセンスですよね。うん、いい感じっすね。ということでじゃあ着替えましょうか。はい、ということで N さん、 NL ブレザーと DP トラウザー、はい、紹介しましたが、これ着てどこ行きたい。いやこれ着てね、サクッと行こう。今日はちょっと長めに撮ってるからサクッと行こうぜ。これ着て、うん、これ着てとかっていうよりもなんかその社長の集まりとかそういうところ行きたいかもなんか怖いないやなんかそのスーツでみんながいるような、うん、そういう着飾るようなところにこのスタイルで行きたいかな。セットアップで、まあ、シャツだけど靴は白のスニーカーとか、はい、そういうので行って、なんだろうな、もうなんかその全然このスタイルでさいろんなところ許されるわけじゃん、うん、かしこまったところも、うん、そこでやっぱりなんか受けるわけじゃん、なんかみんなと違う感じ、うん、それを味わいたいかも。なるほどね、めっちゃ嫌なやつになりたいいやでそれぐらい良かった、うん、これ本当に。そうだね、めちゃくちゃ綺麗だし、うん、いいよね。俺もこのセットアップに本当ダンクでなんかこうトートバッグとか
にして青山ブラつきたい。ああ、はいはいはい。なんかガラス張りとか似合いそうだもんね。ああ確かに。博物館とかさ、テープリート打ちっぱなしとかさ。そうだね。なんかでも建造物とかさ、ああ、もう隈研吾の建造物とか、はいはいはい、が似合いそうな感じだよね。うんうん、なんかそういうの見に行きたいかな。ああ、ほんと急にクリエイティブな感覚を吸収したくなるとか、その行動とかなんかね、服って見た目だけどなんかこいつは内面も変えてくれるような、あその N さんが言ったその社長の集まりっていうなんかちょっとよくわかんないぼやっとした感じも普段言わないけどこれを見たらそう思うから、うん、なんか内面すら変えてしまうような服なんじゃないかなって思いますね。そうだ ね、そう、俺スーツ嫌いなんだけど、うん、あの形ってもう決まってるしさ、みんな。そうだね、うん、でそれでもこれはスーツとして着たいなって思える、そういう仕事してもいいなって、うん、ほんとクリエイティブな感じが詰まってますよね。と、うん、いうことで N さん、じゃあサクッと総括をお願いしてもいいですか。はい、まあ、限界寸前と言いますとまあ俺らってさ、はい、結構学生時代モードの時ってあったじゃん、うん、そうだね。そうだから、ああいうなんかスーツとかセットアップで綺麗にするの俺好きなんだけど、はい、でもやっぱりそれずっと見てるとさ、まあ、あれを変化させるのってむずくて、うん、結局柄とかさ、そういったものでしかないじゃん、形では、うん、なかなか他の人と差をつけたデザインとかってないけど、うんうん、っていうのもあって、だんだん俺そんな好きじゃないっていうか着なかったりしてたんだけど、これはね、そのなんかさ、やっちゃいけない限界みたいなのあるじゃん、うんうん、例えばこれ言うとあるかもしれないけど、うん、まあ、ギャルソンのボーブランドとかさ、うん、まあそれかっこいいんだけど、本当もうなんかちょっとコスプレになっちゃったりとかさ、はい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 、そうデザイン強すぎて、うん、あ、もうそういう着方なんだみたいな、うん、でもう、あ、そのブランドめっちゃ好きなんだねみたいな、うん、そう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 、はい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 、でなんかやってることはね結構ね、うん、ちょっとそのタックの入れ方とかさ、うん、そういう雰囲気があるっちゃあるんだけど、はい、でもそこのなんかそのジャケットのなんかデザインの行き過ぎる限界ぐらいまでを攻めたデザインなのかなっていうので、はい、限界ギリギリと、限界ギリギリと、すごい面白いこと言いますね。はい、だから、まあ、確かにデザインは入ってて着た時に面白いなって思うんだけど、それがコスプレじゃなくてちゃんとファッションとして見えるよって話ですよね。そうですね、おしゃれに見える、はい、でそれが限界ギリギリまで攻めてると、はい、やっぱそうだよね、限界まで攻めなきゃね、ロックンロールじゃないから。そうだね、うん、面白くないもんね。そうだね、うん、ただやりすぎちゃうともう商業路線のポップに走ってしまうと。そうだね、でもやりすぎないとそのテーラードからうん、いつだったらできない、新しい、そうデザインができないから、はいはいはい、っていうので、それをなんかめちゃくちゃうまく攻めてるなっていうのが。ああ、今日すごいいいこと言いますね。ああそれぐらいの衝撃があったっていうか。そうだね、うん、なるほど、ね、面白かった。でも N さんもそんなことを言ってしまうような、なんかもうやっぱこれ見て人変わったんじゃない、もう誰かと入れ替わったんじゃないかぐらい変わってるけど言うことが、はいはいはい、ということで、そんな本当にオシャレなっていうのが、うん、なんかね、めっちゃもう漠然としてるじゃん、オシャレな感じですとか、うん、いや、もうそのオシャレですっていうのが本当一番早い、来た時に。ああ、そうだね、マジでシャレてると思う。だから着てみてくださいって感じでしょうか。はい、まあ、これは週末からオンラインにも掲載するんで、ぜひ見てくださいっていうことで、はい、オンライン店頭よろしくお願いしますっていうことで、じゃあ、はい、今日めんのさん、ありがとうございました。ありがとうございました。あ、でアルテリアの僕の一押しの新作が入ってきております。ちょっとね、今これ撮影してるのが、あの今火曜日、水曜日か、はい、水曜日でまだ届いてなくて、木曜日に届いて、今週末から届く、発売17から発売なので、はい、その辺もぜひチェックしに来てください。はい、めっちゃ新作届いてるから、はい、やっていこう。いえズでしたね。ありがとうございました。ありがとうございました。